おい、ふざけんなよ。掘り下げない。なんで？3300円ちょうだい。なんで？嘘！誰？人？あ、じゃあ大丈夫だ。おい。おい。さっきからわかるよ。なんであっちもまっすぐ行くの？こういう年齢で結婚もしたいし、でもお仕事もしたいし、でも彼氏は欲しいよねって話で食事会をしてたんですよ、2人で。その時にうわ、なんだ？びっくりしたマジで。びっくりしちゃったよ。びっくりしたマジで。ガチびっくりした。ぶん投げられたと思ったんだけど。一つで2位かいなと思った。危なー。自分でぶつかりよった。どうしたの？え？そんなことも知らなかった。何その人さ、結構上野だけでしか通用せんけど、とらわれてる。おお、もう、あかんあかんあかん。